北海道は今日降り方の強まり、そして雪質に注意が必要となりそうです。まずはいただいているリポートを確認していきましょう。北海道留萌市の方からいただきました。しんしんと雪が降るということで、こちらリポート動画でいただきました。雪粒大きなものがどかどかといった降り方でたくさん落ちてきていることがわかります。さあ内藤さん、今日は北海道の雪質大きめのボタン雪になっているところ多いですね、はい、そうですね。現在は低気圧が接近中ということで、はい、低気圧周辺の雪が現在は重たい雪、湿ったボタン雪という形になっています、うん、ただ今夜遅くからは、ね、雪質も変わって、うん、一気に雪の量増えそうです、はい。今日の日中、日本海に発生する低気圧や前線、これが北海道道南エリアを通過する予想です。これに伴ってこれから夕方にかけて降る雪は北海道エリア、湿った重たい雪ということになりそうです。ただ今夜遅く以降、前線や低気圧が抜けた後、北寄りの風に変わって上空の寒気が強まります。そして明日の日中にかけて、強い寒気が上空に流れ込む予想です。降水の分布移り変わりで見ていきますと、まあ、日中は西から東へと移動する雪雲、はい、湿った雪、低気圧に伴う雪雲とお考えください。夜になって日付が変わる頃になってきますと、石狩湾方面から非常に発達した雪雲が、まあ、ライン状に流れ込んでくる予想です。これが明日の夜の初めにかけて断続的に流れ込むということで、石狩平野、札幌周辺ではですね、この冬になって最も積雪、増加するといった可能性も出てきております、はい、日中は湿った重い雪となりますが、夜になると寒気南下に伴って乾いた雪質へと変化していきそうです。積雪の増加に注意が必要となります。こまめな雪かき行うようにしましょう。最新の気象情報はお天気アプリウェザーニュースからご確認いただけます。